D についても私考察しました。もう結果だけ覚えてください。一番古い中国の周の時代の李ということで50歩これで1里です。 67.5 メートル、したがって千里が 67.5 キロメートル、12000里はその12倍です。810キロメートルという数字が出ます。すると皆さん今日地図で帰ってご覧になってください。平壌から河原までずっと海と川とをつないでください。810キロですよ。これが後の魏志倭人伝の大宝軍から上国までが12000里、同じ里ですが、私は邪馬台国田川説を取るわけです。これと一致するんです。はい。で、お社長のご感情の中にですね、和国大安とか、それから卑弥呼さんとか、それからそのまた次の豊さんとか、こういう城さんが出てまいります。これもそうですね。さあ、先ほどの図戻りました。五越同州から、五越同州から今の金をもらってきた国まで大体つながりましたでしょうか。今度はもう一回熊本県側ちょっと見てみますね。今度は神武さんに関わります。ここにですね、この土地になんと実はここに神武天皇さん出ます。そのお父さんが宇賀谷助会津の命です。この方が古事記日本書紀の神代最後の王様で、この方は残念ながら筑豊にはいらっしゃらなかったみたいです。で、その神武さんの奥さんが阿比達姫と言います。で、この宇賀谷助会津の命はここに書いてあります。久しくして彦渚武宇賀谷助会津の命、西の国の宮に宝珠よりて、ひむきのあひらの山のほとりのみささぎに羽振りまつると日本書紀に書いてあります。その山場にあひらさん、あひら山あります。そして地元にはあひら産業そのままございます。だから神武のお父さん宇賀谷吹合図は熊本五の人々が移り住んだ熊本火の国大和の人です、なんてことも割り出しました。あひら産業、これですね、地元の看板です。もうさびれてますね。さあ、その宇賀谷吹合図の四子に生まれた神武さんが統制というのをやらかしますね。で、この方がですね、まず583年、大阪の大室屋というのが日本書紀書いてあるんですが、これがあの有名な吉野ヶ里遺跡であろうということを私推測しているわけです。それを倒して熊本から筑紫博多湾岸まで神武さん出ます。そしてその博多のあたり、糸島あたりからですね、あの先ほどの賑早駅の国、この豊橋原瑞穂の国を西から東へ攻めるわけですね。これが神武統制の本質だろうと私言い続けたわけです。はい、これが吉野ヶ里です。これが大阪のお大室屋です。大阪の字見てください。私もこうはっきり書いちゃいました。佐賀、佐賀です。佐賀県の佐賀です。これを滅ぼした結果がお釈迦になるというあのことわざの元の意味合いじゃなかろうかと思いますね。こんな立派な宮殿が一夜のうちに壊滅してしまったお釈迦になる。だから釈迦、仏の釈迦じゃないです。私に言わせたこれがお釈迦です。で、神武さんは第一統制失敗します。博多に一度帰ります。そして3年間再軍備を果たしてこちらのまた豊の国に攻め込んできます。さあ、その時神武さんが攻めた場所、もう9月のとこだけ見れば分かります。天の加具山を攻略すると日本書紀に神武天皇記半分の分量書いてありますよ。天の加具山攻めた、天の加具山攻めた、天の加具山攻めたって書いてありますよ。
私にとって天の家具山は河原三の滝から絶対動かない限り、神武さんは河原を攻めたんでございます。相手見てください。10月赤金の安を立てる、また銅ですよ。皆さん三の滝の銅疑ってないでしょ。敵はその銅を支配しておったんです。それをやっつけたって日本書紀ちゃんと書いてある。日本書紀もすごいでしょ。ハイアタガラスです。この統制の道案内しました。これ久保手さんに祀ってある図ですね。ヤタガラス、これでしょ多分。インドで有名なガルンダ氏、頭は足、体は人間、背中に翼。このガルダ神を祀るのがガルダ神。これが名前ってカラシュ。福永五原説です。相当いい加減がなく希望しますが、ほとんど真実でしょう。田川、彦さん、高杉神社、武前坊、大天宮、添田の町行くとあちこちに天狗さんのお面がかかっておりますね。はい、特色もうわかるでしょ。赤い顔、高い鼻、デフォルメです。インド上がり明け、インド人です。かつてインド人がタカラになった。中国人もいた。だって越のために来とるんでしょ。ここへ朝鮮からだった。タカラは昔から国際的な場所です。またいい加減なこと言おうと思いますね。本当ですけど、皆さんの DNA が流れてるんですよ。中国の DNA、 インドアーリアの DNA が流れていますかもしれないね。肌が飛び抜けて白い人、ひょっとしたら天狗層かもしれませんよ。はい、これは昔あの戦中までによく見られた八田ガラスに案内される神武天皇の絵でございますね。川崎町に天降神社というのがございます。ここにですね、なんとこの前新聞に書きました、宇賀屋吹合泉こと主神でございます。そしてここ第8殿、言われる子の御事、はい、神武天皇さんいらっしゃいます。だから間違いなく川崎町に神武天皇さん来られます。わかりますね。そうやって天の神山をこうやっていたわけですね。やっぱり彦さんから川崎通って河原に入っているわけです。もうここですね。さあ、そして今度はですね、釜水系、女川水系の方をまた攻めていきます。立岩丘陵による四季彦を攻めました。そこに熊野神社があります。あそこに上陸したらしいんですね。飯塚のあの熊野神社あたり、立岩のあたり、まだ海が来てました。そこを神武さん渡って熊野神社に上陸して、そこの敵をやっつけたらしいんですね。そして最後長曽根彦と戦って、ついにあの賑早日の国犬国天神さんの国が一旦滅亡しますね。そして残存勢力をやっつけまして、河原に宮を建てていくわけです。だからこれ四季彦の先祖って言ったらそういう意味でありますね。だから立岩遺跡は神武さんが滅ぼしたがために、これを祀る人が途絶えて2000年近く眠ってたわけです。それが昭和の38年ぐらいでしたか、あの頃に再び地下から蘇ったわけですね。それを高島忠平先生あたりが高校生の頃に見つけられたわけでありますね。もう一回角度を変えてみましょう。その逃げ早日が建て取った天の岩船のモニュメントは、ああいうふうに真っ二つで折られてますでしょ。これ神武さんの仕業ですよ。これこの証拠がある限り、神武さんは奈良県に行っとりゃせんのです。もう確かなんです。その神武さんが最後に勝利した場所、富の長曽根尾とちゃんと日本書紀出てきますね。これ金糸勲章の金糸、金色の富の小路のある場所です。鳥見野と書いて富野って言いました。それ名前とトンノです。能型師トンノが神武さんが最後に犬国に勝利した、まあ、最後の決戦場だろうと思われます。はい、これも昔の絵本です。この金の富がピカーッと光って敵をやっつけたという、これは神話ですけどね。
後のデフォルメですけどね、まあ、とにかくジムさん勝ちました。そして久保手さんの演技、先ほどから戦後の場所にジム天皇さんが犬の邪神を追い払って九州を治めなさったと書いてあります。そして橿原宮で即位されました。それが西暦121年、だから金印の国の後に神武さんの国ができました。赤字で書いてあります。犬国滅び山大じゃなくて山と国成立です。だから私は大和王朝は田川に起こったって言い続けてるわけです。奈良県行ってません、瀬戸内海渡ってません、ずっと田川とかです。でこれは倉手郡司に残されていた池引神社の統制コースです。もうこれ今日は外しますね。でそれでカラステングさんが、ご褒美としてもらったのが久保手さんからカラスオ峠まで赤村中心ですね。これが飛ぶ鳥のアスカという地名の起こりだと思われます。で一番面白いのは5だけは皆さんの手元にもあります。神武さんは瓦をやっつけた後に一旦筑紫の宝満山かまど山に帰りました。そしてまた瓦に戻ってきたってこの神社の社殿に書いてあるんですね。これ日本書紀には書いてありません。さあいよいよ邪馬台国に入ります。だから上卑弥呼さんは神武天皇の後ですよ、神武天皇の後ですよ、田川の土地なんですよ。私の考え方は全然乱れないわけです。一本筋がピシッとなわけですね。さあ柏の宮即位されました。その義士は神社の中でこんな施設があります。その国元また男子をもって王となしとどまること780年、つまり神武さんが即位してから80年は男子の王の時代が続きましたよと。それから倭国乱が起きて、大乱が起きて、それであんまり戦争が続くから協立して卑弥呼さん建てたんですよ。これが義士和人伝書いてございます。なぜ国が乱れたか、ここです。139年、巫女カムヌナトアミミの巫女とタゲシギの巫女と大王シーシ王位を奪う、つまりあの菊池出身のタギシミミさんが2代目の大王に即位したんですが、物止めのお姫様との間に生まれた後の水星2代目の天皇さんですねが腹違いのお兄さんを暗殺した、これが倭国大乱の原因ではなかったかということを日本で初めて申し上げたわけであります。橿原の宮です。河原の鶴岡八幡宮の下に未だに眠っているんだろうと。そして神武さんは日本書紀によれば宇根美東北領に葬られた。宇根美山は先ほどありましたように河原一の岳でございます。その東北宇根美東北にぴったし地元の人が黄金山と言って2000年の長きにわたって守り続けてきたお墓がございます。弥生時代の円墳でございます。これが本物の神武天皇のではないかと私は言ったわけですね。めちゃくちゃ大胆不敵な説です。そしてその倭国大乱時、神武の後に大乱を